君から届いたメール返信するのに気づけば25時最近会えなかったことを仕事のせいにして誰もが納得しそうな理由で君を丸め込むたくさんのごたくを並べても明日の晴れる空のように君の心は変わらないけどできればと願う真夜中急な停電に何も用意してなくて焦る僕はまるで近頃の情けない自分みたいだ夏の終わりに吹く風は去年より激しくて二人で買った風鈴をちりと鳴らしてみるちょっとしたことですれ違っても二人の答えはそんなところには転がっていなくて手探りで探す未来締め切った部屋にこだまするチリンと響く風鈴の向こうで笑う写真の二人あの頃が愛しく思えて深夜テレビで流れる情報はどこも今夜の台風のこと過ぎ去ってくれるならもう少し静かにお願いしますできれ